そういうとこ、ご苦労様です。山梨県の愛好会、山梨県の愛好会の人は少ないんだけど、遠くからご苦労様です。ありがとうございます。会長挨拶お願いします。はい、おはようございます。今日も朝からありがとうございます。このガソリン代が高い時期にわざわざ遠くからこんなガソリンたくさん使って、まあ精神的にも経済的にも肉体的にも皆さん余裕があって、僕もこういうふうに年を取らなきゃいけないなと思っていつも頭が下がります。まあちょっと一つ山梨の人に報告があるんですけど、あんまりちょっといい話じゃないけど、今朝山梨の会員の伏見さんっていう方がちょっと亡くなりまして、まあ、一応その辺を皆さんに伝えておきますので、まあ、心よりご冥福お祈り申し上げます。まあ、今日一日暑いですから熱中症にならないように気をつけて楽しんでください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。告知の方いますか？いないですね。じゃあ今日の出動式は岐阜の清水さん、これを回して目の前で